あなたが死ねって言ったんでしょ。じゃあ死んであげるよ。え？死ぬなって？今さら何？冗談のつもりで、本気で死ねとか思ってない。とかあなたはほざいてるけど、その一言でどんだけ人生が変わるかわからないでしょ？言葉の一つ一つの重みがわからないやつなんて。いないで欲しかった。